それではメディテーションを行っていきましょう。快適な姿勢で座ります。もしくは背中を床に預けて寝転がっても OK です。目を閉じて自然な呼吸をしてください。自分に制限を設けないようにしましょう。ただ呼吸パターンを観察します。座っている時、寝転んでいる時に動きたいと感じたら動いても OK です。何も縛りはありません。自由にこのメディテーションを行っていきましょう。呼吸パターンを観察していきます。完璧である必要はありません。ただ観察をしてください。自分の横隔膜、お腹が呼吸で満たされ、膨れ、そして息を吐き出すときに横隔膜、お腹が少しずつへこんでいくのを感じましょう。自然の呼吸を行っていきます。呼吸に意識を集中してみます。鼻からゆっくり4カウントで息を吸い込み、鼻から8カウントで吐き出します。息を深く吸い込み、8カウントで息を吐き出します。意識的な呼吸を行い、自分が呼吸をコントロールできることをしっかりと認識していきましょう。それではあなたの意思、願いを一つ定めていきましょう。どんなものでも構いません。それは今日が楽しい一日でありますようにということでも OK です。また大きな望みがあるならそれを一つ思い浮かべても OK です。行っていくこのメディテーションを信頼し、愛し、受け入れていきます。自分の呼吸を愛してみましょう。こうあるべきであるという自分の固くなな意志、自分を縛る固定概念、そういったものを排除し、自分らしさを受け入れていきます。自分そのままを愛しましょう。これからあなたの体に起こってくる作用を、たくさんの作用が起こってくることと思います。その作用そのままを受け入れましょう。自分を愛し、ありのままを愛していきます。深く息を吸い込んで吐き出します。
からアフォーメーションを行っていきます。実際に声に出して行うことでさらなる効果が期待できますが、声を出せないような場所にいるとき、一人ではないとき、そういったときは声を出さず自分の意識の中で言葉を反芻していきましょう。体の力を抜いてリラックスしていきます。左手を心臓の中心に置きます。右手をおへその少し上、マニピュラチャクラへと置いていきます。深い呼吸を意識していきましょう。ここから行うアフォーメーションは自分自身に伝えていること、しっかりと意識していきましょう。私たちはしばしば自分自身を判断する批評家となってしまいます。私たちは身体的または精神的に自分で意識しているかどうかにかかわらず自分自身をいじめてきました。クリアを行うことで、クレンジングを行うことで、あなたの言葉にはあなたを癒す力があることを忘れないでください。あなた自身の声はあなたを癒す力を持っています。あなたを癒すことができる唯一の音はあなたの声だけです。話すことを躊躇しないでください。これから行うアフォーメーションの中で、あなたの名前といった部分では自分の名前を声に出して言っていきましょう。例えば、私、あなたの名前というふうに私がアフォーメーションを言います。そこで自分の名前がタカコであったならば、私、タカコはというふうにアフォーメーションを行っていきます。私の後に続いて繰り返してください。私、あなたの名前は、あなたの名前を祝福します。ここでは自分自身が祝福されていることを想像してください。あなたの目の前にはもう一人のあなたが立っています。私、あなたの名前は、愛の豊かさと包容力であなたを祝福します。私、あなたの名前は、愛の豊かさと包容力であなたを祝福します。私はあなたを受け入れます。私はあなたを愛しています。
私はあなたを受け入れます。今のままのあなたが大好きです。私はあなたを許します。どうか私を許してください。低い振動、間違った考え、私がこの人生で、または他の次元で、私が存在する上で作り上げたものは、今この世の創造主の光に吸収されました。そして愛の光と純粋なものに変化しています。私は自由です。私は自由です。私は自由です。あなたは自由です。あなたは自由です。あなたは自由です。私たちの間には今無条件の愛と光と純粋さだけがあります。私たちの間には今無条件の愛と光と純粋さだけがあります。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。目を開けずに自分の呼吸をゆっくりと感じていきます。自分の呼吸に意識を向け、体をリラックスさせていきましょう。両手を胸の前で合掌していきます。ナマステの位置で胸に両方の手を添えてください。親指が自分のハートチャクラ、胸のチャクラに触れています。指と指すべてが右手と左手しっかりとくっつき、手のひらがくっついています。手のひらをこすり合わせ、間で生まれる熱を感じていきましょう。ゆっくりと手のひらをこすり合わせていきます。両手を離し、ゆっくりと
目に添えていきます。目の上に手をかぶせていきましょう。深く息を吸い込んで、息を吐きながら手のひらをゆっくり離して目を開いていきます。状態でも OK です。座ってリラックスをした状態でも OK です。寝転んでいる方は、用意ができたら体を右側左側どちらでもいいので片側に倒し、上になっている方の腕手を使って体をゆっくりと起こしていきます。今日の一日があなたにとって素晴らしい日でありますように。この日が輝かしい毎日の1ページとなります。力を抜き、一瞬一瞬を楽しめるように毎日を過ごしていきましょう。メディテーションを行うことで、毎日が楽しく、明るく、素晴らしい一日になっていきます。一緒にメディテーションを行っていただきありがとうございました。